おのれ。どいて竜巻となれ。かの者たちを癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者に風のごとき軽さを。かの者に力を。者たちを癒したまえ。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。
闇を払う光だと私としたことが。ボーゼル、これで最後だ。うわボーゼルを倒したの？ああ、我々の勝利だ。やったな、レディン。帝国を代表して祝辞を述べよディゴス陛下。この勝利は、バルディアとダルシス両国の勝利です。う。そうだな。そうかもしれぬ。陛下、闇の脅威はこれで取り除かれました。ですが、これからも我がバルディアは、ダルシスの良き隣人。無論だ。ダルシス皇帝の名のもとに約束する。我がダルシスは、貴殿のバルディアと変わらぬ友好を誓おう。ありがとうございます。王子、バルディアへ帰りましょう。ああ、戦いは終わりだ。戻るぞ、バルディアへ。これが海賊として名を馳せた俺の力。ボーゼル率いる闇の軍勢との決着をつけ、ついに平和を取り戻したレディンたちはバルディアへと凱旋する。しかしそんなレディンたちの前に最後の敵として共に戦ったランスと倒したはずのボーゼルが現れる。最後の、そして最大の敵との戦いが今幕を開ける。少しはランス様に近づけたかな。
トな力使いこなさなくてはな。早速力試しといくか。新たな魔法でお助けいたします。新しい力使いこなせるかしら。強くなりすぎちゃったかしら。強くなりすぎちゃったかしら。私だってやるときはやるんだから。新しい力使いこなせるかしら。ドラゴン相手でも勝てそうよ。立ちふさがる敵は蹴散らしてみせましょう。少しはランス様に近づけたかな。強くなりすぎちまったか。ホーキング校のために。足手まといになるわけにはいかんからな。新たな魔法でお助けいたします。女神様からの新たな使命ですね。新しい力使いこなせるかしら。新しい力使いこなせるかしら。新しい力使いこなせるかしら。私だってやるときはやるんだから。私だってやるときはやるんだから。私だってやるときはやるん。